来賓祝辞。本日お忙しい中ご臨席いただいております来賓の方々を代表して、山鹿市議会副議長吉本正幸様にご祝辞をいただきたいと思います。吉本様お願いいたします。おはようございます。本日は議長が公務が重なっておりまして出席がかないません。市民福祉常任委員会の藤原委員長、その他出席しておりますけれども、市議会を代表いたしまして一言ご挨拶申し上げます。本日は11回目の山鹿市ふれあいピック大会がこのように盛大に開催されますことを誠に喜ばしく思います。本年は8月の猛暑、それから山鹿市にも重大な影響を及ぼしました台風15号、9月に阿蘇山の大噴火と、なんか荒っぽい天気候が続いておりましたけれども、やっと殺菌になりまして朝夕涼しさを感じることができております。一年の中で一番過ごしやすい時期かなというふうに個人的には思います。日頃より皆様方におかれましては、障害者福祉の向上を目指し、自立それから社会参加の取り組みなどを通しご支援とご尽力をいただいていることに対し、心より感謝と敬意を表します。さて、ただいま副市長からもありましたように、本大会はスポーツレクリエーションを通して障害者の皆さん方の相互の親睦と健康づくりによる自立と社会参加の意欲を高めるために開催されている大会だとお聞きしております。お互いに助け合いながら触れ合いを大事にして、今日一日を楽しく過ごしていただき交流の輪が広がることを期待申し上げます。終わりに、本大会開催にあたりご尽力いただきました関係者の皆様方に深い感謝と、皆様方の健康、それに本大会がますます発展することを記念いたしまして挨拶といたします。しっかり楽しんでください。終わります。